解説者を務める岩瀬仁紀さんが本日のゲストです。ということでスタジオには岩瀬仁紀さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。わざわざ新幹線乗って東京までありがとうございます。いえ、伊集院さんに呼ばれたんでなんかせっかくだからお会いしたいし生でお話聞きたいしっていうことでね、ご足労いただいたんですけどね。まあプロ野球始まりましたけど、はい、どうしてましたこの最近、取材もなかなか行けませんでしょ。取材はないですね。ないですもんね、はい、だからキャンプまではこんなことになると思ってませんから。はい、そうですね、はい、だから普通に開幕して始まるのかなと思ってたところでね、はい、全く身動きが取れなくなったと。何してたんですか、自粛、完全自粛期間中っていうのは。いやもう本当家に行ってすることないんで、はい、あのだって取材しようにも向こうが練習もさせてもらってないから何の情報もないですもんね。まあ情報入れたところであまり関係ないんですけどはいはいはい、はい、なのであのもう本当家でね、はい、あの海外ドラマ見てました、ね、普通だわ海外ドラマハマったらありますね。だからハマってしまったのがね、あのアメリカの映画でね、あのドラマで、はい、ビッグバンセオリーっていうね、うあのオタクとあの可愛い女の子との、やり取りがの番組にハマっちゃって。恋愛もの恋愛というかね、恋愛コメディですよね。まさかのジャンルだわ岩瀬さん、ね、恋愛コメディハマったんですか。いや僕もねハマるとは思わなかったんですけどいやこれ面白いって聞いて見てみよう、はい、ビッグバンセオリー、セオリー、はい、うん、ビッグバンセオリーじゃ俺も見ます伊集院さん見た方がいいかもしれない。あ、そう、そう、俺ハマりそうですか。でもそういうのを見ると俺どういう評価されてるのかちょっとわかるからちょっと楽しみですけどね。さあ何から聞こうかな。今年のドラゴンズですかね。やっぱり今年ドラゴンズ、はい、やっぱりちょっとここ何年か、はい、ドラゴンズ出身の解説者の人でも順位予想を下につけざるを得ないようなちょっと不調だったじゃないですか。そうですね、僕は今年優勝に挙げてるんですけど。そうです、多いんですよ今年ね。ドラゴンズいけるって推してる人すごい多いんですよ、はい、ポイントっていうかこの選手っていうか何ですかその強い明るい原因は。ポイントというか選手がね揃ってきましたよね。あとは使いどころ一つなのかなっていう感じはしますけど。誰ですかその揃ってきた選手の中でこう期待っていうかこいついいよっていうの。いや、やっぱり野手がですね、もうある程度レギュラーが確定してきたので、だからある程度ね得点の方は取れると思うんで、うん、あとはピッチャーなんですけど、うん、ピッチャーもあの先発の駒はねきちっと揃ってるので、うん、だから非常に面白いと思いますけどね。なんか毎年ねその僕はドラゴンズの番組を名古屋でやらせてもらってるん でそうすると開幕前になるとキーマン誰ですかって聞くとキーマンが5人ぐらい出てきて、はい、これが全員同時に活躍すればみたいな話になるんですよ、うん、だけどなんかこう割とレギュラー選手固まってきてまあこの辺は、キーマンも何も、まあ、やってくれるだろうみたいな人増えましたもんね。そうですね、計算できる人間が増えたんで、だからあとは先発ですよね。先発ピッチャー、はい、期待するのは誰ですか。まあ期待してるのはまあ実際のところ若いところでね、あの梅津っていうピッチャーがついこの間も、はい、いいピッチングしましたね。そうですね、うん、今日投げる山本も楽しみですけど、この僕は山本っていう選手が楽しみで、身長どれぐらいかな。ピッチャーであそこまで小さい人珍しいです。先発ピッチャーで、ね、ちっちゃい人珍しいですよね。そうですね、670ないですからね。60真ん中ぐらい、そうですね、5、6だと思いますけど、ね、のピッチャーなんですけど、これが僕はもうキャンプで見てて、僕が見たすごい努力家で、すごい一生懸命いろんな練習してる感じで、やっぱ山本選手何がいいですか。いやもう何事も全力ですよね。目いっぱい投げてるっていう感じで、うん、でスピードももちろんあるんですけど、うん、あの変化球のキレがねすごくあの、うん、バッターの手元で、うん、ピュッて曲がるような感じで、バッターついてこれないようないいボール投げますよ。でまたなんかそういうねピッチャーってやっぱりピッチャーの選手ってちっちゃく見えてもみんな80はあるんですよ。みんな180あって、はい、大きい人は90近い人もいっぱいいる中で、ああいうピッチャーがそれこそでかいバッターに立ち向かっていくのはちょっとワクワクするんですけど、あとベテランピッチャーどうですか。やっぱりね、吉見とあの山井っていうのはね、はい、ある程度覚悟を持って臨んでると思うので、うん、まあ、頑張ってほしいですよね。だから1年でも長く、
吉見投手ってもうすごい、まあ怪我がちでね、なかなか成績がそのここ何年か上がらないんですけど、でもいいピッチャーで。そうですね、はい、病もね、本当ここ一番という時強いですから ね。しかも今年はスケジュールがぎゅっと詰まってるから連戦連戦なんで、はい、こういうピッチャーたちで多少勝ってもらったりとかやりくりしてもらわないと。そうですね、やっぱりあの優勝するにはね、ベテランの力っていうのが必要になってきますから、まあ、やっぱりそういう時に、活躍してもらってチームを、ね、引っ張っていってもらいたいなと思いますけど。さあ、じゃあそんな中ちょっと岩瀬選手の歴史っていうかちょっと紐解いていきたいんですけど、はい、岩瀬選手って高校っていわゆる甲子園常連校とかじゃない？そうですね、普通の公立高校なんで。何高校ですか？西尾東高校って言って愛知県の、はい、西三河にある、はい、普通の公立高校ですね。そうですよね、はい、そこまで例えばプロ野球選手が出たりとか？あ、全くないですね。高校時代はどんな感じだったんですか？いや、高校時代ですか？はい、まあエースで4番で、はい、あのバリバリでやってましたけど。でそれ予選、甲子園の予選だとどれぐらいまでなんですか？まあ 4,5 回戦で負けるって感じ。おお、まあまあ愛知はとんでもないが、愛知、はい、愛知はとんでもない、まあ、私学がありますから。まあそうですね、なかなかそう熱いんでしょうけど。俺プロいけるなと思い出したらどれぐらいですか？ああ、自分の感覚でいけるって思ったのは社会人ですよね。それか大学の時は野手だったんですけど。これびっくりするんですよ。大学の時野手だったんですか？はい、野手で、あのリーグ記録のね、はい、最多安打に1本届かなかったんですけど、はいはい、あれいいバッターじゃないですか、めちゃ1本超えてたら多分野手でプロに入ってた。うわ、今思えばだけど勝手なこと言うと超えなくてよかったわ。いや、ほんと超えなくてよかったですよ。自分の評価で後々プロの世界入るわけじゃないですか、はい、あの時自分の実力で、はい、じゃあ中日に、はい、まあ、ドラフトで指名されて野手で行ってたら、はいはい、どれぐらいの選手になってますか？わ、これは未知ですよね。全く想像できないんですけど、まあ普通に考えてピッチャーやってた方が良かったですよ。まあちゃんとピッチャーでこんだけの記録残してるから。社会人で何が変わったんですか？何が変わったって言って、大学、まあ大学入って、はい、自分ピッチャーで入ったつもりだったんですけど、はいはい、監督にね、1年生の時にお前野手だったら使ってやるよって言われて、それで野手、話違うっていう感じの、ちょっと話違うなと思ったんですけど、でもやっぱりね、投げることよりも打つことのが好きだったんで、はいはい、やっぱり1年生から使ってもらえるって思ったら、まあ、そうですよね、はい、野手やりますよね、はい、でまして結果出ちゃったら監督も使い続けますよね、はい、ピッチャーに戻るのはどのきっかけなんですか？ピッチャーに戻るのは、あのチームがですね、なかなか優勝できなくて、はい、ピッチャーの駒も少なかったんで3年生の春終わってからですね、うん、監督にピッチャーやらせてくれないですかって言って、はい、じゃあやってみろっていうのが始まりですね。ご自分からそこはアピールして、はい、すげえな。後に日本記録バンバン作るピッチャーがお前絶対エースだぞじゃないんだね。すいません、やらせてもらっていいですか、少ないみたいになったらみたいな。それに対してまあまあ人も足んねえからみんなやってんだら やればみたいな、その感じなんですか？はい、へー、社会人入って、まあ、そのプロにドラフト2位で、しかも大豊作の年の2位ですから、あそこで指名されるようになるまで一番変わったことって何ですか？伸びたことってのは？伸びたのはやっぱり社会人行ってですね、とにかくトレーニングは最初ハードでしたね。それに耐えれたっていうことがやっぱり体が強くなったっていうところで一気に伸びましたよね。へえ。だって高校大学とね、まともに練習してないですからね。まあ高校なんて普通の高校ですもんね、はい、で大学はお前バッターやっとけって言われてるわけだから。へえ。プロ入って、はい、プロは想像してたのとどっちですか？いや、最初はやっぱりプロ入った時はですね、ああプロ野球の世界って怖いなって思いましたから。何が怖いと？オープン戦まではね、非常に、はい、調子良かったんですけど、はい、開幕した瞬間にバッターの目つきとスイングが変わったって。なんか俺すんなりいったイメージだったんですけど、ドラフト2位で入ってオープン戦いいと、はい、で開幕したら、え、あれってフルじゃねえんだって明らかに違うんですか？違いましたね。へー。まあその時のね、はい、対戦したバッターがバッターだったんで。誰とかですか？まあバッターが前田、江藤、金本って。あ、やべえやつですね。赤いヘルメットの やべえやつが並んでたんですね。ちょうど 3,4,5 でね、一番厳しいとこだったんですけど。勝手なイメージですけど、前田さんなんか
オープン戦と本番でなんか別人な感じしますもんね、なんか気合いの入り方が、ね、はい、違いましたか。でも1年目もそこそこ活躍してます。そうですね、だから一番最初のそれがアウトを一つも取れなくて、だから3連打で降板したんですけど、もうこれでプロの世界で生きていけるのかなっていうふうに思いましたし、もうだからもう逆に守るものがなくなったんで、もうあとは捨て身の投げっぷりですよね。中途半端で抑えたりじゃないから、はい、3連打だからもうどうしようもないから、ゼロに1回戻されてるんで、はい、開き直っていく感じですか。うん、逆にもう2軍に落とされるのかなっていうふうに思いましたから、だからもうでもそこで落とされなくて次にチャンスもらったんで、だからもうあとはもうどうにでもなれっていう感じで、開き直れたんですね、はい、監督が使い続けたんですね。そうですね、星野さんですよね、星野さんだ。星野さんでもなんか本当にそういうところ我慢しますね。まあ自分がね、こいつはやれるって思ったのは、はい、本当我慢して使いますよね。へー、当時すげえバッター誰ですか、対戦した中で。まあそれはその頃っていうのはと、そうそうたるメンバーいましたからね。いますよね、もうめちゃめちゃいますよね。いや、松井にしてもね、はい、木原さんにしても、そうですね、松井は同級生なんですけど、はい、もう向こうはスターですからね。同級生でもちょっともうすでに、そうですよね、こちらは大学も行って社会人も行って入ってきてですもんね、はい、もう松井出来上がってますもんね、はい、何が松井やっぱ違うと、物が違うんですよやっぱり。うん、物が違いますよね、それはスイングの音が違いますもん。それはプロレベルでも明らかに違うんですか、もう松井。そうですね、プロのレベルでも一個上を行ってますからね。どんな音なんですか。いや、普通ベンチ裏にいてスイングの音って聞こえないんですけど、松井だけはスイングの音聞こえるんですよ。スタンバイ時に、スタンバイ時っていうか、その当時は、はい、ドームのベンチの裏に、はいはい、マッサージルームがあったんで、はいはいはい、そこでマッサージ受けてるとブンって聞こえる、変な音するなっていう、他の人の時にはしない、変な音しますけどっていう、はい、そういうレベル、本当にレベル違いなんですね、じゃあスイング音は。ピッチャーでこいつすごいわ。ピッチャーはやっぱりですね、ダルビッシュのキレはすごいなと思いましたね。もうやっぱりもう違う、はい、半端じゃないな。すげえキレのスライダーを投げてる岩瀬さんが見ても違うんですか、はいはい、曲がり方が異常ですもんね、だって。いい時のダルビッシュ。ごめんなさい。多分バッターのゲストにインタビューすると岩瀬さんのスライダーもあいつ曲がり方が異常ですって言われる人ですよ。言われる人だけど、それが見てもダルビッシュはすごいんですか。はい。まあそれとあと分かってても打てない球児のまっすぐですよね。藤川球児。はい。すごかった。オールスター戦で全部ストレート投げますっつって、はい、こっち側じゃあ満振りしますっつって、それでも別に打たれるわけじゃない感じの。はい、なんですかね、あれだから分かっててもね、まっすぐ打てないってすごいですよね。そんなピッチャーいないですからね。そうですよ、分かってて打てないストレートのあるピッチャーなんて、はい、楽ですよね。逆に楽ですよ、ね、それ投げてりゃいいんだもんっていう。あと僕プロ野球の選手来た時聞くの好きなのは、別に通算ですごかった選手でもないと、4番でもないんだけど、俺なんかあいつ嫌なんだよなってバッターっていましたね。誰ですか。みんな意外に多分知らないと思うんですけど、みたいな人苦手だったりします。広島とジャイアンツにいた福井っていう選手とか。福井さん、福井選手、地味な選手です、申し訳ない、地味な選手ですよ福井選手って。基本的に僕アウトドアのスイングのバッターに弱いんですよ。はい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 、はい、でそれまさに、でもアウトドア良し悪しっていうか、はい、ね、本当はいいバッターにいないんですよ。直せって言われる、ね、スイングなんだけど、それにやられそういうバッターとタイミング合っちゃうんですよね。多分向こうは待ってなくても、はい、たまたまスイング軌道が合うんですよね僕に。それ面白いのは、その岩瀬というピッチャー、僕が見てるとそのとんでもないスライダーを持ってるから考えられないとこから来るんですよ、ボールが、はい、それを本来やっちゃいけないスイングだけは合うのおかしくない、なんか。その本来はその考えられない軌道のスイングだから考えられないとこと合っちゃうんでしょうね。まあそういうことなんですかね。へー、あとやっぱ落合監督とかとの星野監督の印象をすごい聞きたいです。まずじゃあ星野監督の印象は、だから真逆ですよね。
陰と陽みたいな感じですよね。本当ですよ、はい、でどっちかどっちかと星野監督はわーって怒るじゃないですか、はい、めちゃめちゃ怒るじゃないですか、はい、で、落合監督は全くもうクール無です。無じゃないですか、はい、無じゃないですか。でも実際に怖いのはどっちみたいのは。いや実際に怖いのは星野さんです。あ、そうか、わかりやすい。見た目怖くて実際怖いですよ。わかりやすい。そのまんまですよ。本当に怒られたことあります。あります、あります。え、何でですか。いや、いろいろ やらかしてますんで。なんですか、すげえ気になる企画じゃないですかね。いや、やっぱり一番怖かったのは、うん、甲子園でですね、その当時の阪神の外国人にスリーランホームラン打たれて逆転負け食らったんですよ、はいはい、その時に中村さんと僕が2人で監督室に呼び出されて、まあ、もう絶対行かれると思ったんですけど。行かれるってことはみんな想像しますよね。これ行かれるなっていうね。と思ったんですけどね、はい、もう俺は殴らんと。おおおおお、はい、その代わり、はい、罰金持ってこいと。プロ野球のそのレベルの罰金の額っていくらですか。いや、意味これね、完全放送アウトですよね。さすが、これもごめんとかけるのは違います。150円ってことにします、うん、ジュース1本、はいはい、ね、今度落合さん、落合さん、はい、俺すごい覚えてることがあって、はい、名古屋の番組で中日の選手いっぱいお呼びして、はい、正月の特番かなんかした時に、うん、岩瀬さんって、うん、飛行機苦手なんですか。飛行機苦手。そうですね、あんまり好きじゃない。あんまり好きじゃなくて、はい、で移動日に余裕がある時は自分は飛行機乗らないで、はい、新幹線移動とかっていうのってそうですね、比較的僕は新幹線できるところは新幹線できます。そういう話をしてて、それを割と若手のピッチャーが岩瀬さんはひいきされてるって言ったの、その番組の中で、はい、したら岩瀬さんが眉一つ動かさないで、はい、それだけの待遇してもらって結果出なかった時にどういうことになると思うって言った、うん、だからそれってすごくない、それってすごいと思って、はい、あ、こういうことを考えてる人だからあんだけプレッシャーかかる場所でずっと投げてんだと思って、やっぱそういう意識はありました。ありますね。だから飛行機とかでも、はい、その当時ね、ベテラン選手立浪さんとか谷口さんとかいたんですけど、はいはい、僕だけ広い席に座ってた、あの時はさすがに嫌でしたね。お願いだから後ろに変えてって。それぐらい落合さんはもう評価してるから特別扱いするんだけど、そのプレッシャーすごいですよね。はい、落合さんってそういうとこありますよ。俺流を認めてくれるけど、認めたからにはお前結果出せんだろうなみたいな。そうですね、だから逆に言ったらもう結果出さないとやばいなっていうふうに。それとそれと戦うんだ。今は落合さんとはどうですか、どうですか。いや、会ったりとかします。会うことはないですね。そう、落合さんが球場来ないですもんね。はい、そうですもん、キャンプ場が来ないですもんね。今落合さんに対する気持ちってどうです。まあでもよく信頼して使ってもらったなっていうふうには思いますよね。でも伝説のね、その日本シリーズで山井投手がパーフェクトゲームをずっとやってますと、はい、でだけれども、9回の表にピッチャー変えます。はい、このままだったら史上初の日本シリーズでパーフェクトゲーム、ただ得点が1対0なんです。1点しか中日勝ってないんです。でそこでピッチャー岩瀬ってなって、はい、まあね、プロ野球好きな人全員がこの話するだけで一晩飲めるぐらいの大議論です。はい、はい、落合は あそこで記録に徹して、勝ち負けに徹して記録をないがしろにしたみたいなことも言う人いるんですけど、うん、落合さんにあのこと聞くと一言だけ、なぜ岩瀬を褒めないんだだけですね。なぜ僕からしたら、はい、なぜ変えたんだって。そういうレビューを持ってくるんじゃない。嫌だったでしょ。嫌ですよ、そりゃ嫌ですよね、はい、だって山井が完全試合して勝ったら日本、勝っても日本一ですから、ね、そうです、はい、勝っても日本一なので、はいはいはい、であれだけ高騰している山井から変わるピッチャーの気持ちは点差1点ですもんね。点差1点ですよね。そう、3点ぐらいあればそれは気持ちね楽ですけど、でしょ、は
ブルペンで待ってろからしたら今日はもうお前の試合でお前の日本シリーズでいいじゃんってことですよね、はい、じゃあ仮に打たれたとて、はい、それはそれでみんな納得いくだろうっていうことですよね。誰も文句言わないじゃないですか、うん、変わった僕が出てって打たれたら絶対文句しか出ない、勝っても文句しか出ないのに。ちょっと考えてください、もし9回の表にランナー出てから自分だったらどうですか、うん、それもきついです想像したんですけどそれもきついんです。ランナー出てから行けばいいじゃんってっていう人いますけど、いますよね。完全試合っていうのはランナー出さない試合だから一人でも出たところで言わせていいじゃんって言うけど、それはそれで勘弁してくれですよね。それは違いますそれだったら病が追いつかれるまで病で言ってくれてもう、もうっていう、はい、俺に責任ないところで。でもリリーフピッチャーってどう、僕からしてみたらね、先輩だったりとか苦労してる新人だったりとかがそこまで作ってきた勝ちを壊しちゃう可能性が毎回あるわけじゃないですか。そうですね。そういうプレッシャーとはどう戦ってるんですか。いやもう本当それは嫌でしたよ。やっぱり失敗した時なんかはね、うん、自分だけの責任で済まないところがね大半ですからね、うん、だから他の人生、他のピッチャーの人生を逆に狂わせてしまう可能性を秘めてるところなので、うん、例えばねそこで初めて勝つピッチャーが勝ってればその後勢いに乗ってどんどん勝ってったかもしれないですし、うん、あやっぱそこ想像する気にないですもんね。気にがないんですけど、まあでもこれも野球ですっていうふうに思い込む、最後は思い込むしかないですよね。だってもう終わったことはね、どうやっても変えられない、ね、ないし、はい、そんなこと考えながら投げてたらむしろ悪い結果が出続けるわけですもんね。そうですね。だからこのピッチャーのためにとかそういうふうに思いすぎると、うん、逆にね空回りしてしまうんで、うん、ねえ、いろんなプレッシャーの中ねいろんなプレッシャーの中やっていくというね。ちょっと一回チーム入れましょう、今日は岩瀬仁紀さんをお迎えしておりますということで今日のゲストは元中日ドラゴンズの守護神です、野球解説者の岩瀬仁紀さんです。改めてよろしくお願いします。よろしくお願いします。そうか、あと岩瀬さんだとジャパンのユニフォームの話ですかね。オリンピック、オリンピックアテネと北京出てて、はい、北京ひどい目あってますよね。そうですね、ひどかったですトーン下がった、トーン下がった、うん、多分結構負けがついて、はい、やっぱり日本代表のユニフォームって重いもんですか。いや重いのはねもう分かってたんですけど、うんうん、もうアテネの時もね、うん、生まれ背負ってやってたんで、うん、うーんですけど北京の時はね自分の状態もねあまり良くなかったんですよ、はいはいはい、でその中でまあやっぱり短期決戦なんで、はい、なるべくだったらね調子のいいピッチャーが投げてたのがいいんですけど、まあ何にしても監督がね星野さんだったんで、そうですよね、まあそこら辺がね何も言えなかったっていうことがねそう、まあ、星野さんからすると心中すんならこいつってなっちゃいますもんね。もともと呼んでるわけだし、自分も呼んでるわけだし、やっぱすごかったですか、なんていうの、負けた時の周りの反応っていうのかしら、はい、まあ帰ってきてから大変でしたね、正直に。送り出す時はあんなに期待して送り出されたのに。いや、やってる時はいいんですけど、うん、まあ監督とかはいいんですけど、日本に帰って僕が帰ってきてからの、はいはいはい、反響がやばかったです今とても悲しそうな顔してますので、はい、話題を変えていきたいと思います。でもこれだけの記録残して、はい、なんですかね、やり残したことって何ですか。そうですね、やめて思ったのが先発をしたかったなって。はー、1回先発しましたっけ。1回だけですね。そうですよ、はい、その岩瀬さんの頃からそういうその完全な専門職ってかもう入った時から中継ぎ起用でっていうような人が出てきて、はい、そうかね、登板1回先発1回だけ、何年目ぐらいの時ですか。2年目の最後ですね。じゃあ本当にずっとだ、大体誰かがもう踏んだマウンドを、かなり荒れたマウンドを使うんですか。はい、野球詳しくなくて申し訳ないんですけども、やっぱ先発投手っていうのはいいものなんですか、憧れる目指す。いいものじゃなくて、はい、自分の責任で済むなって。ああ、さっき言ってたみたいな、これは誰かのじゃなくて俺が投げて打たれたから俺の負け星だし、はい、俺が完璧に抑えたんだから俺の勝ちだっていうのって、はい、普通のことですもんね、逆に言えばね。そうです。それをほぼほぼ経験しないで毎回誰かのことをしなきゃならないっていう立場ですもんね。
あとはあれだけ投げて一番覚えてる自分をの中で楽しかったり嬉しかったり、うん、いい試合なの、どんな場面ですか。いい試合でもいい、思い出の試合。逆にピッチャーって打たれたことしか覚えてないですよね。はあ。だから基本的に思い出すのは打たれたところしか思い出さないっていう。一番きつい打たれ方は。いや打たれ方できつかったのは、まあ、まあ最初もそうですけど、はい、最初の3つ行かれたっていう、はいはい、やっぱりどうだろうな、いっぱい今まさか嫌な思いすごい勢いでいってるんですよ。でも打たれた、これも打たれたっていう、まあ、最後ね引退する時にね、しんのすけに、ま、プロ入って初めて満塁ホームランが、はい、最後にやってきたっていう、ね、そうなんだ、はい、ポンポンポン満塁ホームランだけは一本もないまま終わるだろうと思ったら安倍晋之助にドカンと行かれたんだお前最後の最後になったよっていう、はい、そうですか。コーチとかは今後、まあゆくゆくね、要請されればその可能性はありますけど。どっちやりたいですか。1軍のピッチングコーチってどっちかというとやりくりじゃないですか、はい、2軍のピッチングコーチって育成じゃないですか。うん、どっちがやりたいですか。まあそれも状況ですよね。どっちで要請されるかわかんないですからまあちょっと現実的ですね、はい、頼まれてその時の環境を考えて、でまあ受けるか受けないかっていう、そうですね、はい。今いないんですか、教えたい人。今のドラゴンズ、まあ今の12球団でもいいです、あいつ俺のこの技術を教えたらすげえ良くなりそうなのにみたいな人って。ああそこまで考えてやってないですねかなり行き当たりばったりでやってますね。自分で必死でやったんで、はい、でもうね、あの現役生活がね、はい、あまりにも波乱万丈だったんで、はい、もうちょっと正直野球とちょっと離れたいなっていうぐらいの感覚そうですか、はい、じゃあ逆に言うと充実しすぎた現役だったんですね。充実したかはどうかは、まあ、充実したんでしょうけど、うんうん、だから自分の想像以上にやりきったので、うんうん、だからもう逆にもうしたいことが見つからないみたいな。僕はその名古屋でドラゴンズのバラエティ今もやらせてもらってるんですけども、その岩瀬さんとか中日の選手たちと会うのすごい好きで、基本バラエティなんですけど、そこでポロッと出てくるような言葉とかがいつももうすごいお土産で、岩瀬さんが昔、はい、横浜スタジアムのスピードガンが球速表示が良すぎるって話をしてて、急に良すぎるから、あの数字を信じて自分は調子いいなんて思うと罠なんだよねみたいな話してて、そんなことまでプロ野球選手って見てんのみたいな、はい、すごい、すごい、ぜひ あっちの番組もまたぜひまたやってほしいですね僕今月1で行ってるんですけど、必ず年末特番というのがちょっと騒ぎながらやってて、でそこで何か川上憲伸選手が漢字が全く書けないことが分かったりとか、いろんなことが分かったりとか今報道ステーションで完璧な解説してるじゃないですか、はい、びっくりしますね。面白いですよね、本当にありえないですからね、素顔が見れる、ぜひ今度川上健信選手には熱盛って漢字で書いてほしいと思ってますけど、多分間違えると思いますさあということで、また機会ありましたらご紹介してください。わかりました、今日のゲストです、岩瀬仁紀さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。